6月15日、南郷スキー場駐車場で恒例の姫さゆり祭りが開催されました。遠くまでお願いします。遠くにお子さんいますよ。南郷スキー場駐車場では、南会津の芸能や郷土品の出展、ワークショップなどで地域の皆さんが祭りを盛り上げました。クラフトはですか？はい、あ、どう？日の枝クラフトで、はい、今日はですね、この材料使って水谷さん、はい、そうです、はい、森の案内人の会です。森の案内人の会、この材料を使って水谷さんはいいですか？はい、もう子供さんの発想で、あの本当大人が思いつかないぐらい楽しいものができてます。福祉は地元の福島県。あ、そうです、南会津のです。南会津の、はい、やっぱり、うん、でものすごく軽いですし、自分好みの形にもできるので、私はこの香りもね、やっぱり、うん、ちょっとアップさせてアップしてください、はい、どの形がいいですか？そうですね、もうこれだ、これで、あ、取れました。真ん中だけが引っ込んで、外側どれくらい、どうぞ作ってみて、どうぞ。楽しかった。あります、楽しかった。これもね、持ってきてるはずです。はい、できました。お母さんは次の絵付けです。はい、できました。親子と楽しかったですか？楽しかったです。今年のおたたりフェスはいつ予定、開催予定ですか？今年はですね、10月13日の日曜日に開催します。開催します。ゲストは？ゲストは、あの青いベンチでおなじみのサスケを、サスケを、はい、プレゼントします。姫さゆりの、種を、まくっていうのと、あとアコースティックの音楽ライブを、あの、楽しもうという感じです。10月13日、はい、はい、予定しておりますので、はい、よろしくお願いします。お待ちしてます。よろしくお願いします。ということで、このトマトは特に特徴といいますか？特徴は、収穫されたトマトを直接南郷トマト選果場から持ってくるんですけど、でそれを収穫して3日以内にはもう冷凍しちゃう。冷凍してその収穫した時のその状態、うん、甘さ、あとは酸っぱさ、酸味ですね、うん、あとはその栄養価とか、そういったものを収穫した時の状態を保つために冷凍するんです。冷凍するともうずっとそれが保たれる。でもちろんこれは南郷トマト 100% です。 100%、 はい、 100% です。ありがとうございます。Yeah.
姫沙莉が群生する南郷スキー場のふもとにある奥会津博物館南郷館では南郷幸子の展示会が開催されています。南郷幸子は江戸時代後期から明治初期まで作成されていました。南郷の夫人らを中心に南郷幸子の伝統を10年かけて復活させました。南郷幸子の特徴は様々な模様が施されていることです。全国的にも珍しいそうです。男性たちにいいものを着てもらいたいという婦人たちの愛情が形となっています。はい、はい、これは幸子番店ですね。はい、そうです。幸子始めたきっかけは今から10年くらい前に、文化祭で、よその地域の方が南郷幸子飯店を展示されて されたのがきっかけなんです。自分たちは普通にあって普通の品物だったんだけど、よその人から見たらこれは南郷にしかない南郷独自の幸子飯店だよっていうことを聞かされて、改めて南郷の良さを知ったわけなんです。それで、これは私たちの時代に今残さなくてはいけない品物だなと思って、一生懸命とにかく1枚は仕上げようと思って頑張りました。幸子会員は今のところ17名。はい、はい、南会津以外の方も南郷幸子番店をインターネットかなんかでご覧になって、素晴らしいなって、私も1枚欲しいなとかいうふうにやられて来られ入会された方がいます。そして私たちに今課せられたのは、自分の代で終わらないで後世にまで伝えたいなっていう思いもあって、体験教室では文化祭の時の体験教室では小学生中学生いろんな方に声かけて次の世代に引き継いでいただきたいなと思ってます。